炊き込みご飯にね、バター食べるときはね、白カビ系のチーズと、トリュフご飯の作り方ということで、今日は、トリュフのね、炊き込みご飯を作っていきたいと思います。トリュフなんてどこで買うんだという話なんですけど、これね、探せば意外と百貨店なんかの食品売り場でも売ってますし、あとね、これはね、中国産のトリュフなんですけど、どういうわけか、この築地、今豊洲ですけど、豊洲の八百屋では10月11月に中国産のトリュフが結構並ぶんですよね。市場なんてね、基本は和食の人が多いので、結構ね、売れ残ってたりして、八百屋さんがね、買ってってよなんて言うんで、毎年ね、一度は買ってはいるんですけれど、で基本的にね、これトリュフの扱いはキノコ類なんで松茸に近いので、まずはね、こうペーパーかなんか水含ませて拭いて、で周りのね、この汚れを落としますと。もしね、ブラシなんかあればブラシでこすってもいいですし、このね、周りにどうしてもこう土が残っていたりするので、このトリュフの表面をきれいに、掃除しますと。ではこうやってね、結構デコボコに入り組んだ構造してるんで、こういうところはね、柔らかい歯ブラシみたいなものを専用で買って、で掃除して、で、そこから料理してくださいと。一通りね、トリュフ掃除終わったら、今度は、炊き込みご飯を作っていきますと。炊き込みご飯作っていくんですけれど、用意するのは、これ研いだお米と、こちらかつおだしですね。で、かつおだしとね、このトリュフが合うのかという疑問があるかと思うんですけれど、トリュフってね、キノコの仲間なので、当然ながらね、かつお節と相性はいいですと。炊き込みご飯っていうとね、ついついいろんな具を入れたくなってしまうんですけれど、今回入れるのはもうトリュフのみと。で、これね、炊き込みご飯のこのだしとお米の比率なんですけれど、僕はね、固めが好きなので、基本はね、1対1、容量比で1対1にしていますと。で、柔らかい方が好きだったら、1対2とか1対3とかね、これ使ってる炊飯器とか、鍋、ガスの火力なんかにもよるんですけれど、だから大体1対1から1対3ぐらいのね、間に収めれば、それなりに炊けるんじゃないかなと思いますんで、その辺はね、各自調整してくださいと。で、味付けなんですけれど、和食の時はね、ここお酒を加えてるんですけれど、今回は、白ワインですね。白ワイン少し加えて、で、あとは、お塩ですね。お塩と薄口醤油で、香りをつけますと。で、これ塩加減なんですけれど、僕の場合はね、普段これ炊き込みご飯作るときは、ちょっと濃いめのお吸い物ぐらいにね、味付けしているんですけれど、トリュフで作るときはだいたいね、お吸い物ぐらいの塩加減で、ご飯炊いています。で、味見してね、味が良さそうだったら、ここにね、お米を加えて、あとは炊くだけと。で、このままね、炊いてしまってもいいんですけれど、バターをね、軽く1片加えて、ご飯を炊きますと。炊き込みご飯にね、バターって思うかもしれないんですけれど、意外とね、和食屋さんなんかでもトウモロコシの炊き込みご飯なんかはバター加えてね、炊いてたりするんで、これはね、意外とよくあるパターンだったりしますかね。このね、加えるバターは有塩のバター、今ね、結構どこのスーパーでも無塩バターってね、出回っているかと思うんですけれど、なんかね、この有塩のバターの方が味がね、しっかり決まる気がするので、なので、こっちのね、だし汁はちょっとお吸い物ぐらいの
塩気にして、であと最後バターでちょっとだけね塩気を加えるといった形ですね。バター塊のまま入れて味に偏りができないのかってところなんですけれど、これバターが溶けて、でグツグツね沸騰しだすと結構全体にしっかりとこのバターの油気と香りが回るので、このままね、蓋をして、炊いてしまって大丈夫かなと。で土鍋ね、本当はこれ蓋取らない方がいいんですけれど、土鍋でご飯を炊く時のポイントはこれはね、まず中火というか鍋の大きさによって弱火でもいいんですけど、弱火にかけてだいたいね5分から10分ぐらいかけてこうお湯を沸騰させますと。沸騰してからここからね、さらに弱火に落として10分ないしは11分12分13分とタイマーをかけて、であとはもうひたすらね静かに待つと。今でねちょうど12分経ったんですけれど、いや本当は開けちゃダメなんですけど、ちょっと開けますと、お米炊けているかと思いますので、でね普段はここ最後ね一回強火にしてこうなんていうのかな、おこげの香りを全体に回すんですけれど、今回はねトリュフの香りを加えたいというのがあるので、ここはね、強火にせずにそのまま火を消して、でここからね、一旦5分ほど、蒸らしますと。その間にね今度トリュフを削っていきますと。でこれね本当はねトリュフ専用のスライサーがあればいいんですけれど、トリュフ専用のスライサーってね結構ミリ単位で厚さが変えられて、非常に優秀なんですけれども、あれ自体がね結構な値段がするので、1年にね1回使うかどうかのためにこれを購入するのをもったいなく感じるので、僕はねこういった形で、包丁でねスライスしてしまいます。スライスするとねこの見たことのあるトリュフの姿になるかと思うので、トリュフってねキノコ類には珍しく生で食べられるキノコと。普通はねキノコ類ってどれも火を通さないと、中毒が出たりするんですけれど、一応ねトリュフとマッシュルームこの2つは生で食べても大丈夫と言われていますがね。マッシュルームはねあんまりあえて生で食べようとは思わないんですけれど、トリュフはねこれ熱を加えすぎると香りが飛んでしまうので、だからね生で食べてもいいかなとは思うんですけれど、5分経ちましたらここにねトリュフを加えて 2,3 分ね蒸らしたら、トリュフご飯の完成と。ではこれねトリュフはねさっき生食できるって言ったんですけれど、このね熱をちょっと加えると香りが立つんですよね。なので、こういった形で、トリュフね上に敷き詰めたらここからね軽く蒸らして、で、トリュフご飯の完成と。食べるときはねこれ全体をさっくりと混ぜ合わせて取り分けて食べれば、美味しくね食べられるんじゃないかと。はい、ということで、トリュフご飯の作り方でしたと。ちなみにねこの半端に余してしまったトリュフってね本当にね1日経つと香りがどんどん抜けていってしまうので、あまりねその保存が効く食材ではないと。でこういう半端だとか余りは僕の場合はねもう細かくね刻んで結構ねもう形がわからなくなるぐらい
細かく刻んで、まあこれね、これはまあ白カビ系のチーズなんですけれど、まあこういったね白カビ系のチーズとこの刻んだトリュフを合わせて食べると、まあなかなかねいいおつまみになるので、まあ僕はねこの余ったトリュフはこんな感じで、使い切ってしまいますかね。でまあこれねチーズに混ぜて 2,3 日はね余裕で食べられるので、まあ、こういった状態にして、冷蔵庫に保存していますかね。トリュフもね結構一般に流通する食材になりつつあるんで、まあマグロと合わせたりだとかね、ウニと合わせたりだとか、白子と合わせたりだとか、まあ結構ね和食の中にも浸透しつつある気はするんですけれど、あとはね、適当に盛り付けて食べて、食べきらない分はね冷蔵庫にしまえば良いのではないかと思いますんで、何かの参考までにと。はい、ということでトリュフの炊き込みご飯と、今日は以上でございますと。